クですね。またプランですね。おお、広い。ワンちゃんいる。見てね。ねワンちゃんいたよ。千代田里山。来た。来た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 。いた。いたいた。猫。猫。猫。姉ちゃん。ここうんちした。猫。猫。あの子だ。あ、ドッグランでね。小型犬だ。シーズンの絵がない。この白いテープが8番のサイトです。風強い。チャロちゃんのお家からいただいた。じゃじゃーん。なんでしょう。ランダムで。はい。ダダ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 ダバーン。おやつです。サクサクボーロちゃん、ブルーベリーだよ。なんですか。ワンちゃん用のおやつ。畑のチップス。おお。北海道産メロンだって。メロン。すごい。美味しそう。ワンちゃん用のやつです。畑のチップス、北海道かぼちゃ。大好きじゃん。かぼちゃ。かぼちゃ好きじゃん。あ、ワンちゃん用のやつ。なんで、もぐもぐソーセージ。もぐ。もんちゃん、もぐもぐソーセージ。鹿さんじゃん、好きじゃん。もぐもぐソーセージだって。おもちゃだ。
口さっぱり。2個が。口間のおもちゃ。じゃぎにゃーん。ん。うわウィンナードッグちゃん。ウィンナードッグちゃん。じゃーん。あ、お、チョコだ。チョコ。チョコだ。なんてはい。ババン。ババン。じゃじゃーん。じゃーん。チャロちゃんのお名刺。美味しそう。すごいいい匂いがする。いい匂いする？すごいブルーベリーのいい匂いがする。ほんと。待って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 。よし。タロちゃん美味しいって。めちゃめちゃ美味しいって。ありがとうね。よしよしよし。見てください。怖いです。秋枕だ。ありがとうね。本日のお肉は霞ヶ浦牛です。どうでしょうか。うわあ、美味しそう。美味しそう。茨城地酒こちらの一人娘をいただこうと思います。こっち構えてるの。マグ。マグちゃん。マグ。痛い。痛いよ。いいじゃん。やっぱしたね。いいじゃん。楽しい？楽しい。楽しかった？もう終わりなんだよ。もう帰る時間なんだよ。ねえもぐ。帰る時間なんだよ。じゃあ最後みーちゃんちょうだい。かわいい。はい、アイスカフェあるです。熱いので気をつけてくださいね。ナポリタンと
牛すじカレー中辛です。なんかです。眺めが綺麗。楽しかったドッグラン。楽しかったね。みーちゃん楽しかったよねドッグラン。